ひなちゃん。ひなちゃん、頑張った。よく頑張ったね。ひなちゃんは大声で泣き出して、止まらなくて、どんどん熱くなって、制服も頭も汗ばんで、薄曇りの川風は肌寒くて、僕は彼女が風邪をひきやしないかと心配で、ただただ心配で仕方なかった。